おい、地獄さえぐんだね。二人はデッキの手すりに寄りかかって、カタツムリが背伸びをしたように伸びて海を抱え込んでいる函館の街を見ていた。漁夫は指元まで吸い尽くしたタバコを唾と一緒に捨てた。巻きタバコはおどけたようにいろいろにひっくり返って、高い船腹をすれすれに落ちていった。彼は体いっぱい酒臭かった。赤い太鼓腹を幅広く浮かばしている汽船や積み荷最中らしく、海の中から片袖をぐいと引っ張られてでもいるように思いっきり片側に傾いているのは黄色い太い鉛筆、大きな鈴のような部位、南京虫のように船と船の間をせわしく縫っている南京、寒々とおざわむいている油煙やパンくずや腐った果物の浮いている何か特別な織物のようなもの、風の具合で煙が波とすれすれになびいてムッとする石炭の匂いを。ウインチのガラガラという音が時々波を伝って直に響いてきた。